皆さんこんにちは。今日は世界にゴミ拾い革命を起こすというテーマでプレゼンをさせていただきます。長野高校3年の北村優斗と申します。よろしくお願いします。まずはじめに僕がどんな人間なのかっていうのをちょっと簡単に紹介させてください。まず僕は長野高校で現在生徒会長を務めています。生徒会だけじゃなくて学生団体エシカルモザイクという2つの学生団体を立ち上げて、高校生、大学生、社会人、この縦のつながりを生もうと思ってさまざまなイベントを企画してきました。他にも部活としてソフトテニスやってたり、趣味で野球をよくやってたりだとか、そういう感じの高校3年生です。はい、では早速本題の方に入っていきたいんですけれども、この会場の皆さんの中でゴミ拾いしたことある人、ちょっと手を挙げてもらってもいいですか？さすが意識高いですね。僕も結構こういう感じでいろんなとこでゴミ拾いをしていて、今このポケットにも携帯ゴミ袋ケースとトングが入っているくらいの感じなんですけれども、なんで高校生なのにゴミ拾いしてるんだって思った方がきっと多いと思います。僕の周りにも正直ゴミ拾いしてる高校生はいません。しかし僕の原点はここ神奈川の江ノ島にあります。というのも僕は10歳まで東京に住んでいたので、こういった感じでよく両親が夏は海に連れてってくれて、今も海がとても大好きです。しかしそんな中、昨年の6月僕はあるニュース番組でこんなツイートを見かけました。これは江ノ島で毎年行われている花火大会を見に来た外国人の方のツイートです。江ノ島、これが日本人。このままじゃ来年の花火大会なくなっちゃうよ。このツイートに添えられていた実際の写真がこちらです。花火大会の後にこれだけのゴミが砂浜に放置されていました。このツイートが僕の人生を変えました。とにかく大好きな江ノ島をプラゴミから守りたい、その思いのもと、まずはとにかく調べまくったんですね。そうすると衝撃の事実が浮かび上がってきます。国連の調査によると、こういった海の中のプラスチックのなんと8割が内陸からのゴミというデータです。他にも様々な問題がありました。例えばその海の中にあるプラスチックゴミを魚が食べてしまうことによって、有害な化学物質が魚の体内に蓄積してしまいます。そしてその魚を私たちが食べてしまうことによって、例えば免疫不全だとか、女性の場合はへそ脳にも残留してしまうということで胎児への影響も懸念されています。内陸からのゴミが8割、つまりこれは海なし県の長野にもきっと責任はあるんじゃないか、こう思いました。しかしこれを僕は発想の転換ここで僕は発想の転換をしました。それは内陸からのゴミが8割ということは、長野のポイ捨てを減らせれば海がきれいになるんじゃないか、こう考えを変えました。そこで長野でも何かアクションを起こしたい、だから僕はゴミ拾いを始めました。ゴミ拾いを実際にやってみて気づいたことがあります。それはゴミ拾いめちゃめちゃ楽しい、この一言につきます。まずゴミ拾い楽しいポイント2つあるので、まず1個目から紹介します。ゴミ拾いは最強の脳トレスポーツです。これはどういうことかっていうと、この前ゴミ拾いしている時にこんな感じの用水路の中に落ちているゴミを見つけました。この用水路結構深いので、普通にこう足をやってこう入れてしまうと、こう足が水に浸かっちゃうんですね。でこれこの時に僕はどうしたかっていうと、こういうふうに用水路の中に石を置いて、その上に足をこうやって乗っけて友達に拾ってもらいました。こういう感じでゴミ拾いは脳も使うんです。2つ目、ゴミ友が増えます。これはゴミみたいな友達って意味じゃなくて、一緒にゴミ拾いした人のことを僕は勝手にゴミ友っていうふうに呼ばせていただいてるんですけども、こういう感じで、僕の妹をはじめ、例えば
今まであんまり面識のなかった後輩だとか小学校の同級生とかが僕の SNS を見て一緒にゴミ拾いしたいんだけどみたいな感じでこの休校期間中だとかは特に声をかけてくれて、例えばやってみた後思ったより楽しかったわとかまた誘ってねみたいな声もありましたし、実際に SNS を見て神奈川県に住んでる方は江ノ島来る時あったら一緒にぜひゴミ拾いしたいですとか、私もゴミ拾い始めましたみたいな方が結構多くて、すごいそれがなんか僕的には嬉しくてっていうところで、ゴミ拾いは新たなつながりを生むっていうことに気づきました。そしてこのゴミ拾いの楽しさをもっと多くの人に広めたい、そう考えた僕が考えた企画がこれです。ランフォートラッシュ清掃中、これはフジテレビの逃走中という番組とゴミ拾いを掛け合わせた企画なんですけど、まずこれは大人と子供をごちゃ混ぜの5人1チームを作ってもらいます。そしてその5人1チームで拾ったゴミの量を競うっていう感じなんですけど、そのゴミ拾いをしている最中に何か公式 LINE アカウントっていうのを使ってミッションを送信しようっていうふうに思っています。例えばこの時間までにタバコを5本拾ってここに届けろとか、そういう感じです。またラスト15分に関してはこう街中から公園とか小学校とかに場所を移して、それでボーナスゲームとして逃走中っていうことでハンターの格好をしてもらって、それでこう逃走中を実際にやってみようっていう感じのイベントになっています。で、商品なんですけど、これは企業さんからこう出資していただいたりだとかイベントの後だとかに投げ銭形式の募金で資金を集めてそれで購入しようかなっていうふうに考えています。しかしこういったイベントに来る人っていうのは多少意識が高かったりだとか、まあ、僕がこう全国各地飛び回れればいいんですけど、ちょっと高校生なのでそういうことも限りがあるということで、僕がさらに考えたのがこちらのランフォートラッシュではなくランフォーシティ清掃中というスマホゲームアプリです。これは清掃の旅をリアルな世界でというコンセプトのもと、清掃中とポケモン GO っていうアプリを掛け合わせたゲームっていうふうにイメージしてください。これはですね、魅力が2つあります。1つ目の魅力、芸能人や YouTuber がガチャでキャラクターとして登場します。これはどういうことかっていうと、逃走中は実際にこう芸能人の方だったりスポーツ選手、 YouTuber、 さまざまな方がハンターから逃げます。これを実際にこうゲームの中にキャラクターとして落とし込むことによって、その芸能人や YouTuber の人と一緒に旅ができる。また各キャラに合わせた特殊能力を、設定しておいたりだとか、自分だけのこうパーティーを編成して全国各地でゴミ拾いができるっていう、そんなゲームになっています。2つ目の魅力、住んでいる地域が丸ごとゲームエリアになります。例えばここ松本市だったら松本シティみたいな感じで名付けて、その丸ごとエリアっていう感じで松本城の周りをなんかうまくこうエリアにしてみたりっていう感じでやってみるんですけど、実際に僕が今考えているミッションが4つあるので順にちょっと説明していきたいかなと思います。1つ目、セブンイレブン松本駅前店でゴミ拾いグッズを獲得せよ。こういったミッションだったら、これどういうことかっていうと、このセブンイレブンさんに協力をお願いしてトングだとか、さっき僕が見せた携帯ゴミ袋ケースなどを置かせていただいて、それをゲームのユーザーが取りに行くっていう形です。実際のミッションその2、制限時間内にタバコの吸い殻を5本集めろ。ただこれって多分こう拾わないけど拾ったよって言っちゃう人いると思うんで、これはゴミ判別 AI をちょっと今開発してもらおうと思って大人の方に協力を要請しています。はい、3つ目、例えばローソン松本駅前店で1品購入してアイテムを獲得せよ。これは例えばこの1品買って清掃中やってますよって言ったら、こういうふうに店員さんに QR コードを提示していただいて、それを読み取るとアイテムがもらえるみたいな仕組みにしようと思ってるんですけど、これによってもしかしたらお店の売り上げが増アップするかもしれません。こんな可能性も秘めてます。最後、松本駅のゴミ箱に集めたタバコを捨てろ。これが一番大事な、ちゃんと捨てるっていうところが大事なんですけど、現状、駅とかそういうところを除くとゴミ箱が少ないっていう現状があります。
僕も結構長野市役所とかにちょっと行ってみたりとか問い合わせてみたりしてるんですけど、やっぱりこう行政に頼るのはもう限界だと思ったので、こう民間の力でゴミ箱をもっと増やしていこうということで、実際にこうチェックポイントとしてゲーム内で宣伝する代わりにゴミ箱を設置していただこうっていうふうに思っています。スマホゲーム版清掃中では、企業さんにとってはさっき言ったようにお店の売り上げがアップするかもしれない、ユーザーにとっては清掃すればするほどポイントがゲーム内でポイントがたまって、それがチェックポイントとなっているお店などでクーポンと交換できるっていう、こういう仕組みを作ればみんながハッピーになるんじゃないか、こういうふうに考えています。またこのゲームによってゴミを捨てないのが当たり前、またもし落ちていたら拾うのが当たり前、そんな世界を作っていけるんじゃないかなっていうふうに思っています。僕の今日のお話は江ノ島が好きだっていう思いが全て活動の原点になっています。だからこそ僕はこれからも自分の好きなことで世界に貢献していきたいと思っています。僕のこれから好きなことを探求する旅はまだまだ続きます。どうか皆さん応援をよろしくお願いします。ご清聴ありがとうございました。